皆さんこんにちは。ライブ 2D モデラー兼バーチャル YouTuber の乾物ひものです。ちょっとね、声のテンションが低くて申し訳ないんですけれども、喉風邪をひいてしまいまして、ちょっと声を張れないので、お聞き苦しいかもしれませんが、ご了承ください。ということで、シリーズ第2回目となる今回から、いよいよ具体的なノウハウを伝授していきたいと思います。事前に Twitter でアンケートを取ったところ、なんと総数1003票の投票をいただきました。まさかね、1000票を超えるとは思ってなくてびっくりしてます。本当にありがとうございます。その中でも特に解説してほしいと票が集まったのが紙揺れだったので、今回は紙揺れの作り方を解説していきたいと思います。正直ね、今回の動画マジで有料級です。これを見ればもう紙揺れマスターと言っても過言ではないほどのね、情報を詰め込んだので、かなり質のいい動画になっていると思うんですけれども、ただね、ちょっとね、情報を詰め込みすぎて、動画時間が長くなりすぎてしまったので、泣く泣く2本に分けてます。本当はこれを見れば髪の揺らし方が全てわかりますってやりたかったんですけど、すみません、この動画だけでは全部わかりません。なので今回は前編としています。ちなみにこの動画を撮っているのはシリーズ第1回目が投稿される前なので、 Twitter で意見を募りましたが、今後は動画のコメント欄やマシュマロのご意見も参考にしたいと思っています。それでは早速参りましょう。まず大前提として VTuber 用モデルの紙は物理演算を使って揺らします。以前の動画では手動で揺れアニメーションを作る方法を解説しましたが、これはあくまでも映像用の手法なので今回は対象外になります。もう一つ注意点として、今後のノウハウは全てライブ 2D プロ版を使うことを前提とした手法になります。本動画シリーズは初心者、卒業から中級者、あとは上級者にも向けたね、仕事でも使える本格的な制作テクニックになりますので、どうぞご了承ください。では、物理演算で揺らすにはどういう手法があるのか。物理演算での揺れ方は1、変形させる対象、2、パラメータ数、3、物理演算の設定によって決まります。今回はこのうち変形させる対象とパラメータ数について詳しく解説します。3番目の物理演算の設定は後編でご紹介しますので、乞うご期待ください。まず1番目の変形させる対象は主に3つあります。アートメッシュ、デフォーマー、回転デフォーマーです。それぞれ利点欠点がありますので見ていきましょう。まずアートメッシュを直接変形させる方法です。この方法の利点は、より細かく繊細な動きをつけやすいということです。特に毛先が細かく分かれているような絵柄の場合、アートメッシュを変形させれば繊細な動きが表現できますが、ワープデフォーマーや回転デフォーマーだとそうはいきません。で、変形が直感的なので初心者でも分かりやすいのも利点です。ただし私は現在この方法は使っていません。なぜか、それは次に話す欠点が原因です。1つ目の欠点として、2種類以上のパラメータをつけることが難しいです。口述しますが、物理演算での揺れは振り子で多段揺らしをすることが可能で、私はだいたい2から5パラメータくらいを使っています。しかしライブ 2D では同時につけてもいいパラメータ数は原則2種類、多くともね3種類を推奨しています。単純にね、必要変形箇所が増えてクソ大変ですので、口なんかはねご利用しで作るのに4種類以上つけたりもしますけれども、紙全部をねそんなえぐい調整してたら寿命が終わります。なのでアートメッシュで多段揺らしをするのは現実的ではなく、デフォーマーと組み合わせての変形がおすすめです。ちなみに私は紙のアートメッシュは角度計のパラメーターに点を打って細かい立体感を表現しているので、そもそもそっちでパラメータ数オーバーなんですよ。だからアートメッシュで揺れは作っていないというわけでございます。で、もう一つの欠点として流用がしづらいです。例えばデフォーマーで作った揺れは左右対称の形であれば、複製からの左右反転で丸々流用ができて超楽ちんです。アートメッシュも複製反転はできなくはないですが、左右の紙はね形は同じでも塗り方は微妙に違うことが多いので、そういう使い回しはできないことが多いです。これはね、ライブ 2D のアップデートが来たら、なんかアートメッシュの形状の複製とかもね、なんか別のパラメータにできるようになるみたいなのは聞いたことはあるんですけれども、今はねそういう方法はできないですっていうのが欠点です。
アートメッシュの説明は以上です。次、ワープデフォーマーで変形する方法です。現在私はこの方法を採用しています。まず、利点としては先ほど言った通り、とっても流用がしやすいです。大まかな範囲をとって変形させるので、こんな風に少しだけね、形が違う髪の毛とかでも流用が可能だったりします。また、複数のデフォーマーを使うことで3点以上のパラメータ付けが可能です。私はね、多い時は揺れの変形だけでデフォーマーを5枚ぐらい使います。でも、一つ一つのね、デフォーマーには1種類から2種類のパラメータしか紐付けていないので、管理はとっても楽です。さらに、自分の中でね、ある程度変形のパターンを覚えてしまえば、すごい速度で揺れを作ることができます。どんな髪の毛でもね、動かすのはね、四角形の枠ですから。でも、ワープデフォーマーにも欠点があります。一番大きい欠点は、繊細な動きに対応しづらいということです。どうしてもね、四角形の点々を動かすことになりますので、特にこのようなくるんと丸まった毛先や枝分かれしている髪の毛の変形は苦手です。点の数を増やしたり、別アートメッシュにすることで対処は可能ですが、その分重くなりますし、管理も大変になります。動きも癖があるので慣れるのが少し大変かもしれません。もう一つの欠点は、デフォーマーのはみ出しに気を使わないといけないということです。そもそもデフォーマーのはみ出しって何ぞって思った方は、この機会に知ってほしいのですが、このように親のデフォーマーより子供のデフォーマーがでかいことをデフォーマーのはみ出しと言い、重くなったり意図せぬ動きの原因になります。まあね、ぶっちゃけ VTuber 業界ではあんまり気にされてないというか、普通に動くので企業製モデルでもはみ出しまくりだったりします、実は。でもね、はみ出さずに作れる技術は知っておいて本当に損はないです。で、このデフォーマーのはみ出しに気をつけながら多段揺らしを作成すると、ワープデフォーマーのサイズがめちゃくちゃでかくなります。これはね、もうこうするしかないので割り切ってください。本当にしゃーなしなんですね。作成も管理も大変なので、これは欠点だと考えます。では最後、回転デフォーマーですね。一部例外もありますが、これはほぼほぼスキニングのことです。スキニングっていうのは、こんな風に回転デフォーマーを置いたり、変形パスを引いておくと、自動的に髪色を作ってくれる機能です。原理としては、髪をバラバラに分解して、でグルーでつないで、それぞれに回転デフォーマーを紐付けて、で、全部の回転デフォーマーに点を打って変形させる。これを全部自動でやってくれるんですね。今、グルーっていう聞き慣れない単語が出ましたけど、今回の動画では詳細説明は割愛します。簡単に言うと、ノリです。で、そんなスキニングの利点としては、まず何より揺れが超滑らかです。先ほどワープデフォーマーでは最大5パラメータ使うと言いましたが、スキニングなら10パラメータ以上の揺れだって作れちゃいます。動きも不安不安です。デフォーマーのはみ出しもね、気にする必要はありません。あとは意外な点としてめっちゃ早く作れます。だってね、バーって線引いてスキニングボタンを押せば完成なので、すべての変形方法の中でダントツ早いと思います。ただ、私はぶっちゃけ髪揺れにスキニングを使ったことがほぼないです。スキニーいう欠点があまりにもでかすぎるんですよ。ズバリ、親のワープデフォーマーが機能しないです。通常、モデリングをするときって、子から親の順に、アートメッシュ、揺れ系デフォーマー、角度変形デフォーマーって入れるじゃないですか。この時、揺れ系が回転デフォーマーだと、細かい角度変形が全く機能しなくなるんですね。これはそういう仕様でして、逆に言えば腕とか頭とか変形させたくないものに回転デフォーマーを使うというプラスの使い方もあるんですけれども、今回に限っては仕様が完全にマイナスに働いてしまってます。特に高可動域モデリングとの相性は最悪なので、使わないというより使えないの方が正しいんですよね。あとはバグりやすいです。自動生成の定めだとは思いますが、こんな風に境界に裂け目ができちゃったり、すんごい変な動き方をしたりします。メッシュ打ちをね、工夫することである程度回避はできると思いますが、慣れるまで大変だと思います。ちなみに私は未だに慣れません。ざっとそれぞれの変形方法を解説しました。それぞれ向き不向きがありまして、私は現在はワープデフォーマーを使ってますが、もちろんどの方法でも工夫次第でいい揺れを作ることは可能です。これから詳しい変形方法も解説しますので、皆さんは自分に合った変形方法を選んでください。さて、お次はパラメータ数のお話です。まず、大前提として、パラメータ設定はちゃんとした方がいいです。
名前だけじゃなくて ID も自分なりに法則を持たせた方がいいです。私は、パラム、最初はパラムから始まって、次がヘア、髪ですね。で、お次は髪の V の頭文字、前髪だったらフロントの F、後ろ髪だったらバックの B、そんで数値、基本ね、多段揺らしなので、丸の丸という風に表現しております。Y 軸や Z 軸専用の揺れだったら、末尾にね、さらに Y や Z をつけますし、左右どちらかの紙専用の揺れだったら、L や R をつけたりします。で、意外と大きいのが最小最大の数値なんですけど、紙揺れだったら絶対に最小マイナス1、最大1がいいです。デフォルトだと最小マイナス30、最大30なんですけど、これね、角度計パラメータ用の数値なので、揺れパラメータにはでかすぎるんですよ。いざ物連座に組み込んでも倍率上げないと全然動かないみたいなね、事態になり得ます。もしそれで困っている人がいたら、もしかしたら数値が原因かもしれません。パラメータ設定ができたらいよいよ変形なんですけど、物連座の揺れはね、大まかに分けて単体揺らしと多段揺らしがあります。私は紙揺れでは基本多段揺らししか使えませんが、まずは簡単な単体揺らしから説明します。で、ここからね、ちょっとお礼の話なんですけど、解説用にモデルを使わせていただけないかという無茶ぶりを、これまたツイッターでしたところ、自由に使ってくださいという優しすぎるクリエイターさんが見つかりました。もうね、このお姿見て、おってなってる方いると思いますけど、VTuber さんのお名前は18号さんです。めちゃくちゃ声がいい方です。私がライブ 2D を制作したケイソン村長のフレンズさんです。知ってる方も多いと思います。で、イラストとライブ 2D を作ってらっしゃるのは三日月美香さんです。なんと18号さんの実のお姉さんです。今回ね、この三日月美香さんと18号さん姉妹のご快諾をいただきまして、解説でね、18号さんの原画を使わせていただけることになりました。本当に感謝してもしきれないので、皆さん概要欄にね、お二人の URL を貼っとくんで、絶対フォローと登録をよろしくお願いいたします。では、単体揺らしの説明をしていきます。アートメッシュで直接つける場合は、変形パスツールが便利です。こんな感じで、大まかに点を打ったら、点をつまんで動かすだけです。いや、超簡単ね。でも、ちゃんとツールを変えとかないと点自体が動いちゃうので気をつけてください。全体が緩やかなカーブを描くのが理想です。で、横紙なんかは破綻防止にあえて上部は動かさないのもありです。さらに、もう少しこだわるなら、毛先をね、くるんとさせてあげるととっても可愛いです。この時便利なのが変形ブラシツールです。ぶっちゃけこのツールは髪の毛以外でも何でも使えるんですけど、こんな風にね、徐々に形を整えてあげることができます。最強です。で、デフォルマーだと反対側の動きをつけるのに動きの反転ツールが使えるんですけど、アートメッシュだとね、これうまくいかないことが多々あるんですよ。こんな感じで。その時おすすめなのが形状のブレンドです。まず動きをつけた方にパラメータを合わせておいて、コントロールプラスシフトプラス C、 もしくはモデリング、形状の編集、形状コピーを押します。この後コントロール足すシフト足す V、 もしくはモデリング、形状の編集、形状貼り付けを押せばコピーした形状をそのまま複製することができますが、今回はコントロール足すシフト足す B、 もしくはモデリング、形状の編集、形状ブレンドを選びます。今わかりやすいようにデフォルト設定のショートカットキーとメニューからの選び方を2通り教えてますが、ショートカットキー覚えた方が圧倒的に作業が早いので、ぜひぜひ覚えてください。慣れれば勝手に指が動くと思います。で、形状のブレンドはこんな風にね、形状をどれくらい反映させるかを割合で選ぶことができるんですね。ここからがすごいんですけど、なんとこの値マイナスにも持ってきます。マイナスにすることで、こんな風にコピーした値とはマイナスに動いていくんですね。マイナス100にすれば、このように反対方向の変形もあっという間に作れてしまいます。動きが歪んでいたら手動でちょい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 と修正してあげましょう。この手法のすごいところは、0の値を基準点にしてコピーした形状より反対側に動かしてくれるので、こんな風な斜めってる左右非対称の紙でも綺麗にね、変形ができるというわけなんです。
最初なのでアートメッシュの子で説明してしまいましたが、ワープデフォーマーでも回転デフォーマーでも何にでも使えちゃうすごすごテクニックなので、皆さんぜひぜひ使ってみてください。ではお次にワープデフォーマーでの変形方法です。変形させたアイゴールの形は同じなんですけど、ワープデフォーマーはポリゴンを直接動かすのではなく、デフォーマーの点を動かしていきます。基本ね、デフォーマーは中の四角形が歪んでしまうと動きがおかしくなることが多いので、なるべく綺麗な四角形を保てるようにします。なので点を直接動かす前に緑色のベジ曲線で大まかな形をとってあげた方がいいです。こんな時大活躍するのがベジ曲線のタイプです。皆さんここいじったことあります？私はつい最近までなかったんですけど、いじったら世界が変わったのでご紹介します。デフォルトだとコントロールの関係を維持になっているので、こんな感じで直線的に動きます。今までは直線的に動かした後、緑色のバーをちまちま動かして調整していたんですけど、ぶっちゃけめんどくさいですよね。その時ベジ曲線のタイプをスムーズ3にしてやると、こんな感じで動きを自動的に補完して綺麗な曲線を作ってくれます。これで髪の変形が超楽になります。スムーズ系のね、種別には他にも色々あるんですけど、私はスムーズ3が一番使いやすいと思いました。ただね、このスムーズ系種別、補完が入る分、このようにすでに複雑な変形が入ってるデフォーマーに使うと、形が崩れたりしますので、あくまでも最初の形作りに使うのが有用だと思います。アートメッシュの時に説明した動きの反転や形状のブレンドももちろん使えますので、じゃんじゃん使っていきましょう。最後、回転デフォーマーですが、まあね、回転デフォーマーだけど変形で単体ラッシュをする人はあんまりいないんじゃないかなと思いますね。使うならこのような結び目の根元に回転デフォーマーを仕込んで、アートメッシュ変形やデフォーマーを組み合わせて使う形になると思います。で、地味に回転デフォーマーにも動きの反転や形状のブレンドは使えます。まあね、角度を直接入力すればそれでいいんですけど、ショートカットキー覚えてると反転でやった方が早いので、そっちでやっちゃったりします。以上が単体揺らしの作り方でした。細かいツールのね、使い方は初めて知ったって方もいるかもしれないんですけど、大まかな変形方法についてはすでにマスターしている方も多いと思います。ということで、次はいよいよ多段揺らしの変形方法です。多段揺らしはね、本当に奥が深くて、私も全てマスターしているわけではないんですけれども、大まかに2通りの変形方法に分けられると思っております。全体としてどんな変形方法を使うにしろ、多段揺らしでは紙を何段階かに区切って動きを考えます。2段揺れなら2つ、4段揺れなら4つに区切ります。まず毛先は単体揺らしの時と変わらずカーブを描くように変形させます。この時毛先の形が変わらないと動いた時硬い印象になってしまうので、形状を細やかに動かすと良きです。2段目からね、作り方が人によって分かれるんですけど、まず1パターン目として次からの段も全く同じようにカーブを描いて変形させる方法があります。回転デフォーマー、スキニングは1パラメータ1デフォーマーになりますが、アートメッシュやワープデフォーマーは毛先と同じデフォーマーにつけることが多いです。紐付けパラメータが2種であれば、コントロールプラス4、もしくはモデリングパラメータ4隅の形状自動生成で2種の動きを自動的にブレンドすることができます。3段目以上作りたいときは新たに親デフォーマーを作ってそこに動きをつけていきます。さて、この変形方法のメリットは何より動きがダイナミックになることだと思います。後ほど説明しますが、物レンズの設定がうまくいけばこのようにサラッサラの髪の毛を作ることができます。さらに角度 Z を入力角度で入れておけば、顔を傾けた時に髪の毛も自動で傾くようになります。ただね、傾くだけではなくサラッサラに揺れるので、シャンプーの CM 待ったなしですね。ただし、この手法にもデメリットがあります。まず、変形時に角度をつけすぎると、4隅の形状自動生成がうまく働きません。こんな風にね、4隅が極端に大きくなったり小さくなったりしてしまうんですね。こんな時は、表示、オニオンスキー、モデリングビューをオンにして、変形が滑らかになるように微調整すると良いです。このモデリングビューね、デフォルトでショートカットキーが入ってたか忘れちゃったんですけど、私はよく使うので F3 に設定してます。もう一つ大きな欠点として、
動きが激しすぎて意図せぬめり込みや貫通を生みやすいということです。例えば5段階で揺れをつけて全部のパラメータを右に振り切るとここまで髪の毛が変形します。普段ねここまで動くことはまあないんですけど、それでもこの動きに耐えられる角度変形をしようとするとめちゃくちゃ大変です。特に横髪はね前後関係がとってもシビアなので破綻せずに動きを作るのがそれは大変です。つまりぶっちゃけ高可動域モデリングとはあんまり相性が良くないんですよね。私は過去この棚揺らし手法を使っていましたが、管理が大変すぎて今は口述の2パターン目の手法を使っています。で、2パターン目はどんな作り方かというと、毛先の作り方は1パターン目と一緒です。そして2段目からはこのように区切った部分が緩やかに膨らむような動きをつけていきます。この方法も動きの反転や形状のブレンド、4隅の形状自動生成なんかはバッチリ使えるので、じゃんじゃん使っていきましょう。むしろね、4隅の形状自動生成は1パターン目のように微調整がいらない分もっと楽です。で、これを物理演算で動かすとどうなるかっていうと、こうなります。なんかね、先ほどよりしなやかな動きになりましたね。この方法のメリットは1パターン目より変形度が少なくて済むので、その分デフォーマーのサイズを節約できます。また変形度が少ないということは管理も楽ということです。高可動域モデリングでは重宝します。動き方については好みが分かれるところですが、1パターン目よりもしなやかさがあって好きという人もいるでしょう。デメリットとしては、まず当たり前のことですけど、回転デフォーマー、スキニングではこの手法は使えません。そらそうだ。もう一つ大きなデメリットが、角度 Z の変形を別途仕込んでやる必要があるということです。先ほど角度 Z の顔の傾きは入力角度で入れると言いましたが、入力角度で入れた場合、使用上パラメーターは一番上の段のパラメーターだけが傾いた状態で止まります。今ね、普通に物理演算の専門用語バンバン出してますけど、後編でちゃんと説明するので、今ちんぷんかんぷんの人は一旦聞き流して、後で理解してから聞き直してください。んで、一番上のパラメーターだけが傾いた状態で止まると、今回はね、該当する段だけ膨らますような変形をさせてるので、こんな感じになっちゃうんですよね。変ですね。なので、別途角度 Z 用の変形をデフォーマーを親にして入れてあげる必要があります。で、角度 Z の入力を 1x に入れる必要があるので、1x のね、数値管理がちょっと大変になります。まあね、私は裏技を使って入力角度もね、傾いた状態で止まらないようにしてから使っちゃってるんですけど、それは余裕があったら別の機会に話します。そんな感じでデメリットもありますが、リッチな揺れを作っても比較的管理が簡単なので、私は現在この方法を採用しております。これで変形はバッチリと言いたいところなんですけれども、もう一つ大事なことをまだお伝えしておりません。それが Y 軸の揺れです。VTuber 用モデルが流行る前は Y 軸の揺れは軽視されてきたというか、そもそも手打ちアニメーションがメインだったので考える必要がなかったんですけど、 V 用モデルはよりリッチな揺れが求められるので Y 軸の揺れは絶対つけた方がいいんですよ。というかぶっちゃけ X 軸より Y 軸の揺れの方が可愛くないって思う時あるんですよね。この揺れ可愛くないですか？で、これはどうやって作るかっていうと、まず横髪や結んだ髪、分かれた前髪みたいにどちらかに偏ってる髪は X 軸の揺れをそのまま採用します。で、左右に髪の毛がある場合、どっちの動きもね、一緒のパラメータで作ってしまう方法もあるんですけど、それだと X 軸と Y 軸の動きが全く同じになります。こうか、こうです。海外のモデラーさんはこっちを採用している人が多い気がします。ただね、私は X 軸と Y 軸では別の動きをさせたいので、左右の髪はそれぞれ別のパラメーターで設定しています。そうすることでこんな風に動くんですね。これだけでもいいんですけど、私はより動きをふわっとさせたいので、さらに Y 軸専用のワープデフォーマーを親に作っています。まず1段目でこのように横に伸び縮みする動きを作って、2段目で縦に伸び縮みする動きを作ります。組み合わせるとこんな感じです。後ろ髪のように長めの髪は、1段目、毛先が横に伸び縮み。2段目、毛の根元が横に伸び縮み。で、3段目、縦に伸び縮み。みたいに3段にして作ったりもします。これとね、さっきの X 軸で作った動きも Y 軸で流用して組み合わせるとこんな感じになります。ふわんふわんですね。伸び縮みの動きがいいアクセントになっていると思います。以
以上、変形方法についてぐわーっとお伝えしましたが、いかがでしたでしょうか？ちょっとね、難しい話もあったので、ついていくのが大変だったかもしれませんが、ぜひぜひ繰り返し見て参考にしていただければ嬉しいです。前編でお伝えできるのは以上になります。次回からはこの変形を実際のモデルで動かしていくための物理演算設定について詳しくお伝えいたします。今回の動画くらいの密度でお届けする予定なので、ぜひとも次回もご覧くださいね。それでは、乾物ひものでした。バイバーイ。